冒険の続きいきましょう。まあ確かに油断はできないとはいえ、まあ余裕に倒せるようにはなってきたと。こっちは違うね。あ、でも上もないと。もうじゃあもう右、東だけだね。それか船で行く可能性もあるな。北の海って言ってて、清めの潮、懐かしいな。あれか、あれやな、船じゃねえか、あれ。連続攻撃の確率が高くていいんすよね、ほんとに。あ、いけたいけたいけた、よかったー。で、ここから入って多分炎の洞窟みたいになってるんでしょうね。で、こりゃ火の鎧でもまとってなきゃいけねえぜみたいな。わー、でも20食らうか、強いね。追い詰められた。よし、ナイス。これでこの大陸ともおさらばか。ああ、ガマの油がなくなるか。あ、そう、よし、行こう。これダメージ食らうかっていうとこなのかな。知らぬい。名前が上級。強い。え、強い、普通に。この洞窟の裏が、洞窟の背景がかっこいい。だからここ下流の銅が必要で、なぜこれを置いている。マジで左上になんかあって、うん、あの右側から必要。ああ、ああ、どうなんだこれ。あの赤く濃くなったところが下流の銅がないといけないのかな。こいつは強い、強い、普通に強い。もう次のマップの敵ですよ。右まだ行けそうだもんね、あの赤いところ。よし、ガマの油手に入れて、持ち物いっぱいか。あー、でもいけなさ、いけないか、いけないね。ミカいらないな。なんで型落ち置いてあるの。モグラ清めだな。頭も狭い狭い入道、無理すんなって、入ってくんな。おでおで、強いって、強いからって入ってこなくていいよ、こんな狭いところ。一気に決める、よし。いや、まさにこの洞窟の曲が響く、いい感じで響いてます。ケンケン
影縛り懐かしい。決まれ、よし。1発2発3発4発か。モダイル経験値も増えてきましたね。だから入道クラスってことですよね。たまたますっとんきょの砲撃が効いててくれたから大丈夫だっただけっていう。このランタンの術がね、素晴らしいよね。割合回復っていうのはなかなかないじゃない、そういうのって。スーパーファミコンでアイテムとしてはあったりするんですよ、ね、HP の何割回復みたいな。魔法でっていうとなかなかね。ここに、いや大丈夫です。困ったらここに5000両と。あ、5000じゃん、また言っちゃった。5000ではない。あ、スカシッペってそういうことか。逃げる、いやいやいや、タヌキさん逃げないで、やめて。逃げちゃやよタヌキ。あ、こっちがやったら敵が、あ、それダメだよ。逃げるのやめて。攻撃でお金と経験値もらえるんで。おお、レベルアップ。うわすげえ。モグラの足いらんだろ。ガマの油1個あったな。いけないですね。あ、これはこれで。わあ、山、懐かしい雰囲気あるけど強いんでしょうね。強い。ガマの油1個分。体力もある、そこそこ。あんなちっちゃいやつが入道クラスの強さですよ。とにかく村ですね。あった、目の前にあったわ。よし、ここは陸奥の国。やり出た、野牛の里。10米クエストの最初のところじゃん。松原の里の西北にはトビスの島と呼ばれる島がありもうす。ブリブリ。その島のことについてこれ以上話しとうござらん。なるほど、トビスの島の話がついに出てまいりました。翡翠の鍵を持っているやつがそこに行ったと、あの牢屋のジジイが言ってましたんで。でも怖くて話せねえ、ブルブルっつってたから。野牛道場は村の北にございます。いや、そこでしょ、ここでしょ。あ、違うわ、そこの上なのかな。ここはこの間浜辺で母親の形見をなくして困っとったら、お若いお侍さんに助けてもらったとか。え、あんたがその武蔵さん。え、そりゃ孫が世話になっただ。そうだ、このお礼にこの巻物あげるだよ。あ、はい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 、あれか、あの人串大地の巻、あ、それでここで手に入ると、あのイベントこなして。はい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 、ようやくつながった。ここの北ってことかな、道場。関秀才先生はなんてかっこいいのかしら。
アダルトな雰囲気がグッとね、大人な雰囲気っていうような、アダルト。野球道場の関秀才先生がいらっしゃるおかげで、さすがのガジロウもうかつにこの里には手を出せません。関秀才強そうね。先生は雷天というすごい刀をお持ちでござる。はあ、雷天ね。先生はもうお年だけど、剣の腕はまだまだ衰えていないわ。ほう。雷天、これを持ってくれば雷天あげるよ的な話になるのか。ちょっと待って。そうしたら、なんか戦闘になって死んだら嫌なんで。死んで金半分になったらちょっと嫌なんですよ。特に新しいのはないですか。本当にここお金預け屋がないんですね。この世界には。この里の南東の海には鳳凰様をお祭りした神殿がございます。そこ行けって話か。そこに行ってなんか持ってこいと。あれ、来たってそういうことか。そういうことか。まあしょうがないね。じゃあちょっと売ろう道具が。お金半分になるのは怖いけど、それ以上に道具が、道具の欄がね。ちなみに正宗は売れるのか。残念。なるほどね。多分下流もダメですよね。2万。やば。売ってるんか、もしかして。あそこ通れないんじゃないの。どうなんだ。タツノコの玉もいいだろ、置いてあるから。金ワシは持ってるのでガマ、とりあえずガマガマで。多分これいっぱい大量に購入しても1回の戦闘で全部なくなるでしょう。だったら1回の戦闘でなくなるんだったらもう買わなくていいかなみたいな。とりあえず関秀才先生のとこ行く？来たっつってたから。超怖いんですけど。あーよかった。つえうわ、全開にしてないとこうなっちゃうんだ。え、めっちゃ体力ある。やばいね、やばいね。こっちは店で売ってる最強装備以上の装備をしてるんですよね。それでこれですから。関秀才先生どこよ。え、めっちゃ山奥。そんなとこにいて野牛の里守れんのか、いざっていう時に。いや、やめてよそれ、すかしっぺ。めっちゃ遠いんですけど。
あぶね。いやでも攻撃だな、とりあえずは。マジかよ。うわやっ、あぶ。やばいな。魔法封じ、砲撃封じられたら終わりますからね。いや、やめろやめろ。よし、もう黙って黙ってすっとんきょで。ほーら、なくなった。よし、まあちょっと様子だけでも。マジかこれ。ちょっと一旦帰ろう。来たって言ってたけどね。もうガマの油はいらんっすね。金ワシだけ買っとこう。あとは何で、南西でしたっけ。じゃあ南東に、南東だよね、法皇様をお祭りで、西北だよね、北西だよね、北西、松原の里の北、松原の里、松原の里っちゅうのがどこにあるんだ。ここは野牛の里。南東見ますか。1歩目。まあまあまあ、こいつも強いからね。30ぐらい、そうだよな、食らうよな。雷鎚、炎を使える。強いな強いな。こっちも行ける。あ、鳥居はあるね。うわー、おっしゃー、あぶねー。清めの塩はいらんわな。もねえか。右下に島っぽいのがありましたね。確かに船で行けってことか。これロトの鎧みたいに回復するの欲しいですね。満タンにしておかないと多分結構厳しい今の段階では。防御力もね、そんなにまだ高くないので。ダルマ奉仕やばいですよね。あれ最初に魔法砲撃封じられちゃったら、封じられてこっちの攻撃2回かわされたら、もうちょっと、もうね。
133か、まあまあいいか。こいつは影縛り、攻撃力がちょっと低い。うわやっばこれ3回もかわされてる。で5ターンぐらいかかるんですよね、こいつ倒すのは。よし、もう1回使わないとね。まあこれも修行じゃ。大陸1位になるための、あたたたたたた、これか。こんなとこにありやがった。あれ俺見落とした。風神、ついに風神雷神の風神当たれ。よし、つえ。あと一発は大丈夫だろう。今日がくほ、威力が、おっす、まあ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 、体力もなかなかのもんですな。俺北しか見てなかったからこれ見落としたのかな。やば、ちょっす。先生はガジロウからこのヤマトの国々を救おうと一人トビスの島へ向かわれました。あー、そこになんか悪の大元がいるってこと。先生は武蔵殿のご活躍を聞き、ぜひ一度お会いして一献傾けたいと申しておりました。残念です。すれ違いってことか。ガジロウを倒すにはクジャクの銅と貴殿の父武蔵殿が使われた赤菓子の貝が必要と先生は申しておりました。赤菓子の貝と、なんつって、なんか銅みたいなこと言ってたよ。もし先生に万が一のことがあれば、知恵様は一人ぼっちに。え、お菊様。お菊様は後添いの奥方様にございます。これか、これか、言っちゃった。私はお菊、赤春祭の妻でございます。私がトビスの島には黒水晶があると言ったばかり、こんなことに。ああ、なるほど、黒水晶があると。父は一月ほど前に出たっきり戻ってまいりません。もう心配で。そうだよな、任せんしゃい。でも赤春祭先生はおそらくクジャクの銅ね。まあ予想ですけど、おそらくはヤマタのオロチ的なやつにやられてる可能性がある。こっから行くとしたらもう左、あの沼の越えて松原の里っていうのが多分あると思う。そうしたら金は叱って行きましょう。東、あ、西ですね、この毒の沼地。から行けるか。あ、行けねえか。北にさ、行けないか。橋があったので、そこから行くんでしょう。
そうだね、こっちじゃないとダメですね。うわうわ、まずい。これはどうでしょうか。行くしかない。タヌキ頼むぜ。くっ、危ない危ない。ちょっと十字キーがそろそろ下手ってきてるか、これまた。おお。もうなんだったらここで回復してもいいぐらいだもんね。逃げてった。もう本当に1レベル上がれば OK みたいな。ここ橋渡るの怖えな。下は、左下は何もないと。そう、怖い怖い怖い。ドキドキするわ。多分あの風神か。風神クラスが出てくるんだよな、多分。怖い。まずくっ、影踏まれて、こいつさ影踏まれてっつうけど足一本しかねえんだから、こっちが動けないときはあいつも動けないんだよな本当はね。ほら、連続でちゃんと攻撃してくるね。封じられた。よーし、ナイス。あの、多分これプレイして、実際にプレイしてると分かる、分かってもらえると思うんですけど、本当にね、完璧に体力しとかないとやばい。本当にあと1レベルでいいんだよね。そうすればグッて変わるから。入道もバカにできねえもんな。回復使われたらものすごい減るから。松原の里の北西つってたかな。おお、敵は変わらず。あんまり西に行くことはないんじゃないかなってことだ。先に西行っちゃうと北西の島行けなくなっちゃうから。うわー、まずい。危ねえ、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 やばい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 。ほら、満タンでこれですか。あ、上にあるじゃん。よかった。上にあった。よかった。これ松原の里ですわ。ある意味こいつが一番強い。いやー、でもみんな強いな。入道はまあいいとして、だるま法師とケンケン、ちょっとかなり要注意。風神があれから出てきてないですけど、ここが、よし、松原の里。
次回松原の里を探索します。